ウェルエイジングアカデミー、この介護事業者と介護ビジネスパーソンがこうマッチングするといいますか、どういうプラットフォームをウェブ上に作りました。そのネーミングがウェルエイジングアカデミー、長生きの時代をよりよく生きるためにチームを編成しよう、まあ、そういう戦略会議とともにですね、商品だとか感動秘話だとか教育コンテンツ、あるいはイベントを共有するサイトを運営しています。でそこに私の仲間がですね、自分の商品サービス教育を提供してくれているんですが、その出展者の多くの人がですね、自分の商品はもうマズロー欲求5段階説の自己実現欲求に対応するサービス商品であるということを自覚されているんですね。ということはですね、説明が非常に難しいということです。でそういう商品が増えてきた、そういうものを提供したい人が増えてきたということは非常に喜ばしいことですが、眠れないとか息ができない、お水が飲めない、食事が取れない、あるいは排泄が難しいという、この生理的欲求あるいは安全欲求のさらに上の上の自己実現欲求のサービスをですね、しっかり世間の方々に、理解していただいて、その自分の商品の良さを説明するっていうのは非常にこう難しいんじゃないかというふうに思うわけですね。説明だけじゃなくて、実際使ってみてどうであったか、これ私は感動秘話ということで使ってみてよかった、心が動きました、感動秘話として、提供する情報として動画で提供していただいています。それと仲間とディスカッションする、戦略を立てるということですね。ただただ一方的に説明しても限界がある、この自己実現に、適応する商品、まあ、例えば自分史だとかですね、あれ音楽だとか、まあ、そういったものですよね。これはもうかなり個別性が高くて一人一人、捉え方が違う、商品を提供する方々の思いも異なるので、それをいかに伝えるか、この特にこういうソーシャルメディアを使って音声、動画、あるいは文章などなど多様なメディアを使って伝えていく。ただこれもですね、一人で伝えるより仲間と一緒にディスカッションをして伝える、あるいはディスカッションしているものを見てもらって一緒に考える、共感してもらえるような伝え方、これが必要なんじゃないかというふうに思います。商品説明じゃダメなんだと思うんですね。ディスカッションして将来また変わるかもしれないっていう見せ方、あるいはあなたも一緒に考えてくださいっていう提案の仕方が必要な商品サービスが増えているというふうに思っています。エイジングのために、介護のために、皆さんとこのディスカッションするウェルエイジングアカデミー、ぜひ一度覗いてみてください。